ソンジュン、イムジヨン、7年ぶりの共演。財閥三世と苦労続きのヒロイン、トラウマを抱えた2人が人生の昼休憩で見つける恋を描く。昼飲みバーを舞台に繰り広げられる魔法のようなロマンティックラブコメ、君のハートに魔法をかけろ。4月24日日本初放送。